あの大相撲、大相撲ですよね。あそこで舞鶴のところ市長が倒れてしまったということ、もう皆さんも多分全員がニュースのことなどご覧になっていてご存知かと思いますけれど、まああれについてはもういいんじゃないかなという気が私はするんですが、いかがでしょうか。あんまり別に全然関係もないね、相撲ファンでさえないので偉そうにコメントつけるのもどうかと思ったんですが、まあでもいいかなと思って喋ることにしました。まず女性があそこでこう急いで上がられてやってことですね。市長が倒れて、ですぐ最初に看護師の心臓マッサージ、心得があるという方が、私できるんですけどやっていいですか、はい分かりました。男性の方たちはちょうどそこで、まあ残念ながらあまり役に立てるような状態ではなかったらしく、一人の心得がある方がパッと行って早速こう心臓マッサージを始めるということをされたそうです。でそれを見た別の女性のまた心得がある方が、心臓マッサージってすごい大変ですから一人でやるのはもうちょっと困難ですので、じゃあということで、まあ手伝おうとしておそらく言ったんでしょうね。またこうパーッと駆け寄っていって、そして、まあ、少し一瞬ためらった様子もあったようですが、また土俵の上にこう上がっていくということをされました。でそこのところでもう皆さんご存知の通り、女性は降りてください、女性は降りてくださいという放送が流れたんだけれども、でもそのマッサージを続けていた方はそれでも躊躇なくずっと続けていたということがあったそうです。で、まあ、とりあえず辛くもその舞鶴市長の方もそのおかげですよね、あの心肺停止っていうか、そういう状態が続いていると危険だというふうに言われてますんで、まあ、絶対にそれの心臓マッサージが良かったかということまで私は知りませんが、まあ、少なくともその方はちゃんとこう助かったわけですよ。めでたしめでたしというところなんですが、女性は降りてくださいというその放送と、それからその終わった後に塩をバンバン撒きましたというのが問題になっているというわけですよね。でまず女性は降りてくださいっていうのは、それなんで言ったのかって言ったら、なんかいろいろ聞いたらば、あれらしいですね、その行事の方が放送したんだけど、その最初は何にも放送はしなかったんだけど、ただその近くにいる観客の方がその行事に、あ、女人禁制なのに上がっていいのみたいなことをこう聞いたらしいと。でもう元々動転していた行事の方はあーっと思って、それで急いでとりあえず放送をかけたと。まあどうもそういうことらしいということです。だから女性が、最初の方が上がっていってからしばらくして、女性は降りてくださいというような放送をかけて、男性がお上がりくださいというふうにこう言ったらしいということです。で相撲協会はその後直ちにね、コメントを発表しまして、大変申し訳ありませんでした、そしてまた舞鶴市長に、お見舞い申し上げますというコメントをそこで発表して、その行事の方の、ね、対応が間違いであったということを即座に認めたわけです。行事のね、その方が確かに失礼なことを言ってしまったんだろうなという気はするんですけれども、ね、しかし、まあ、動転していたんだったら、まあ、そういうこともやむを得ないのかと、とにかく今回は助かってよかったということですね。で、結果が良ければそれだけでいいのかっていうのも、まあ、それもどうかとは思いますが、しかし、まあ、確かに、そこでね、ずっと今までの伝統がそういうふうにあったからこそ、とっさの判断ができないという、まあ、いい教訓になったんじゃないかなというふうにも思いましてね、何かあった時に、とりあえずまず一番大事なのは何だろうというふうにすぐ考えられるようになっておいた方がいいなということで、まあ、学習の機会を一つ手に入れたと、ここはそれで良かったんじゃないかなという気がします。それに、相撲協会としてもね、その後で、そうは言っても、あそこで女性が上がったのはまずかったみたいなことを相撲協会がコメントしたら、そりゃ大変なことだと思いますが、そうではなくて、あの行為は間違いだったというふうに認めたわけですから、長年のずっと続いてきた伝統がね、あそこでいわば人命を優先するということを相撲協会が公式に認めたということじゃないですか。だからむしろ八角理事長のね、即座のコメントは、私はむしろいいものだったんじゃないかなというふうに思いますよ。それに多分、まあこれは私の勝手な考えでしたけど、でも行事の方も後でコメントを残されていて、もうちょっと配慮することができたと思うというようなことをおっしゃっていたらしいから、まあ、多分それなりに反省というかね、あそこでこういうふうに言ってしまったなというふうに、まずかったというふうにもう多分思っているんだろうし、とりあえず舞鶴の市長さんがね、それで無事に生きたんだから、まあ、とりあえずいいことにしとけばいいんじゃないのかなというふうに思います。これ以上ニュースを続けてもね、舞鶴市長じゃない、その行事さんのその一瞬のね、気の迷いというか一瞬の焦りを、みんなで国中で、なんかしかも海外からも来てるらしいですけれど、海外からものすごくの批判するような、そんな、ね、ことにまでなると、みんなしてこう寄ってたかって叩いてるような感じになってしまうんで、もういいんじゃないかなというふうに思うわけです。でそれからあとは終わった後に塩をまいたというやつですけど、確かに、ね、女性が汚いのかよというふうに思われるのは確かにそうですね。女性が上がっちゃって、その後で塩をバラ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 と、ものすごい勢いでまいていたという話ですけれど、それは確かにちょっと良くないように見えますが、ただよく考えたらね、土俵の上で人がこう倒れているということですので、そんな、まあ、不幸なことがとりあえずそこで起こったわけですから、そういったさらなるその不幸なことをこうね、清い土俵の上で起こらないように、だからそこで、まあ、塩をまいて、もう土俵をこう安全な場所に戻しておいたと、まあ、そういった理屈がどうも通用するらしく、またしかもそういった理由で本当にやったらしいということなんですね。まあ、それにしても
大勢のお客さんがいるようなところで、ね、即座に塩をバラバラ撒くんじゃなくて、終わった後にやればよかっただろうなというふうには思うんですが、まあでもね、それもまた物の考え方次第ですぐに変わってしまいますので、いや、なるべく早く安全な土俵をね、こうその不幸なことがあった時にはすぐにその状態を戻しておいた方がいいんだっていう場合ももしかしたらあるかもしれませんし、これは、まあ、そう簡単にはいろいろ言えないのかなと思いますけれど、でもまあ大体こんなところかな。もうだから私の考えとしては、別にもう行司さんを一人責めるような言い方でね、まあ伝統、長年の伝統は人命よりも優先されるのかみたいなことを言ってるけれど、でも実際のところは行司さんの一人のことをなんかみんなで寄ってたかって叩いてるようにしか見えないし、またそれからあとはで結局のところ、長年の伝統よりも人命の方が優先するというふうに相撲協会からの公式な発表もあった。だからこそあそこで謝罪のね言葉がちゃんとスムーズにすぐに出てきたというわけですので、それはいいことだったんじゃないかなというふうに思います。だから、しかも最終的には舞鶴市長さんも無事だったし、これで円満でより良い相撲界が作られるのかなというふうに私は思いましたけれども、いかがでしたでしょうか。じゃあこんなところで、全然関係ないような私がコメントしてなんかね、生意気かなとも思ったんですが、でも皆さん聞いていただいてありがとうございました。